30日で何が起こっているのかちょっと考えてみましょうか。世界中では6兆ものメールが送信されており、宇宙では8000万もの星が爆発しています。だからなんだっていう話なんですが、30日あれば皆さんのほっそりとした腕をパンプアップさせることだって夢じゃないんです。大丈夫、今回は僕が行った方法をご紹介しますよ。僕は手始めに上腕二頭筋の太さを計測するところから始めました。太さは 35cm。 30日後に再び計測を行い、その成果を確認します。ちなみに期待以上の結果が待っていましたから、お楽しみに。トレーニング用具などの購入は一切せず、ただ自宅で自重トレーニングを行うだけとしました。マイトレーニングの開始前にはウォーミングアップとして有酸素運動を行いました。ここでは跳躍運動またはもも上げ運動を1分間行ってください。それではプランクタップ。このトレーニングは肩、背中、上腕三頭筋、臀筋、そしてコアマッスルを鍛えます。両腕を肩幅に開いて腕立て伏せの姿勢になります。お尻とコアマッスルに力を入れながら体を支え、右手で左肩に触れます。手を逆にして反対側でも同じ動きを行いましょう。15レップを3セット行うとパーフェクトです。では姿勢を変えずに次へ行きましょう。フォアアームプランクリーチ。背中、肩、上腕二頭筋、臀筋を鍛えます。エルボープランクの姿勢になりましょう。お腹が下がらないように腹筋を意識して、右手を前方に伸ばします。指先は正面を指すように。その姿勢を5秒間キープしたら再び腕を下ろします。手を変えて同じ動作を行います。これも15レップを3セット行いましょう。トライセプスボックスディップ。腕と胸を鍛えてくれます。体を正面に向けて座り、後ろにある椅子やテーブル、ベンチなどの安定した家具に手を置きます。足を軽く曲げ、床にはかかとだけを触れさせます。腕を伸ばし、お尻を持ち上げましょう。そうしたら肘を曲げて床に触れるギリギリまでお尻を下げます。これを20レップを行いましょう。プランクアップ&ダウン。このトレーニングは全身に効果あり。もちろん腕を中心にですよ。足を軽く開き、腕立て伏せの姿勢になります。両腕は伸ばしたままにし、上腕を下ろし、前腕を床につけます。左腕も同様に前腕をつけ、エルボープランクの姿勢を作ります。今度は巻き戻るように元の姿勢に戻りましょう。このトレーニングは20レップを行ってください。ディクラインプッシュアップ。ではそろそろ腕と肩を重点的に鍛えていきましょうか。つま先を段差や箱、ベンチなどの上に乗せて腕を肩幅に開き、腕立て伏せの姿勢をとります。肘を曲げて胸を床ギリギリまで下ろし、再び体を上へと押し上げます。このトレーニングは15レップを行いましょう。お次は逆の運動。これも胸筋に効果あり。インクラインプッシュアップ。先ほどの姿勢を今度は腕を箱やベンチの上に乗せた状態で作ります。足はまっすぐ伸ばして床の上に置きます。肘を曲げ、胸をベンチなどへ近づけます。腕の力を使って再び体を持ち上げましょう。このトレーニングは30レップを行えば十分でしょう。各トレーニングの合間には有酸素運動を行うと効果が高まります。これらの運動もやってみましょう。プランクジャック。この運動は腕、胸、足の筋肉を重点的に鍛えます。手を肩幅に開き、腕立て伏せの姿勢をとります。跳躍の要領でつま先で飛んで足を開き、再び飛んで元に戻ります。お尻の筋肉を締めて行いましょう。この運動は30秒間行ってください。もう少し激しい運動へステップアップしましょう。バーピープッシュアップ。この運動は肩、胸、腕、足、そして臀部の筋肉に効果があります。
足を肩幅に開いて立ちます。前方へしゃがみつつ手を床につけます。そうしたら足を後ろへ蹴り出し、腕立て伏せの姿勢になります。ここで肘を曲げ、一度腕立て伏せを行いましょう。終えたら足で手の近くまでピョンと飛び、そこからさらに真上へ飛び上がりましょう。この運動は15レップ行うとちょうど良いでしょう。さらに高難度な運動をご紹介。インポッシブルプッシュアップ。コアマッスルを鍛え、上腕二頭筋を膨らせる運動。前腕部にもボリュームが出ること受け合いです。床の上に腹ばいになり、手を前方へ伸ばします。床の上で手を合わせ、ひし形を作ります。つま先から指先までに力を込め、体をできるだけ高く持ち上げます。持ち上げた姿勢を 2,3 秒間保ち、体を再び床へと下ろします。このトレーニングは10レップを行ってみてください。できるものならですけどね。また1ヶ月間トレーニングを行う上で守りたいポイントもご紹介しておきます。僕は一連のトレーニングを開始する前に1週間の有酸素運動を行い、筋肉を覆っている脂肪を燃焼させました。トレーニング前の有酸素運動は必ず行いました。ウォーミングアップ効果に加えて、跳躍などは体の水分で増えた体重を減らしてくれましたよ。それからトレーニング後は毎回上腕二頭筋のストレッチを行いました。壁を使った方法をご紹介します。手のひらを壁につきます。上腕二頭筋、上腕三頭筋、胸筋が伸びる感じがするまで体をひねっていきます。反対側も同様にストレッチしてください。トレーニングメニューは数日ごとに少し変えています。8から10日おきに体がトレーニングに慣れるため、その効果が減ってしまうためです。同じ理由で徐々にレップ数は増やしていきました。トレーニングが軽すぎると感じたときは5レップずつをそれぞれに追加しました。日頃から腕を意識的に使うようにしました。僕はバイセップスカールに恋をしているので、スーパーへの買い出しへ行った時なんかは買い物袋でそれを行っています。ワークアウト前 1,2 時間には食事をとっていました。炭水化物メインの食事が中心でしたね。パスタ、パン、果物、そしてエナジーバーは最高です。またトレーニング後にも体に必要なビタミンやミネラルを摂るために食事をしています。トレーニング後によく食べたのは米菓子、さつまいも、チョコレートミルク、ピーナッツバター、アボカド、それから果物にナッツ類でした。朝食は必ずとっていました。毎朝スムージーとカッテージチーズにトースト、またはオムレツをいただいていましたよ。空腹は大敵なので、3時間おきに食事をとっていました。空腹状態が長い間続いた時は、その後その分の食事をまとめてとっています。食事量全体が増えていたため、常に満腹感がありました。タンパク質はとにかく大事。代謝スピードを高め、筋肉を育ててくれます。体重 1kg に対しタンパク質を 1g 摂るのが適正と言われているようです。糖分が低く、食物繊維が豊富な生鮮食品を多く食べました。消化の助けになるほか、トレーニング中のエネルギーを高く保ってくれ、また食費の節約にも貢献してくれました。それから食事には必ず果物や野菜を取り入れました。多くは低カロリーで満腹感を与えてくれますからね。さて、こうして30日後再び腕の太さを計測してみました。その結果はなんと 39cm。 始めた頃に比べて 4cm も太くなっていたんです。ちなみに体重も落ち、同時に筋肉量が上がりました。今度はダンベルを使ったトレーニングも試してみようかと思います。また別の動画でお会いできたら。今日何か新しいことを学べたと思ったら、動画の高評価、お友達への共有をお願いします。他のおすすめ動画もぜひチェックしてくださいね。これからもブライトサイドをよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。